です。2020年の8月に中型免許を取得して、同じ月に SR400 を納車して間もなく1ヶ月が経とうとしてるんですけど、実際に仕事に行くとき、晴れてる日は毎日バイクに乗るようにしています。で実際に最初よりはエンストもしなくなりましたし、慣れてきたかなって感じはあるんですけど、まだまだ初心者なんで、安全運転を心がけて、曲がるときとか発進のときっていうのは結構周りを見てから、スタートしてます。でモトブログも、1個上げたんですけど、音声は撮れなかったんでちょっと別撮りで今撮ってます。で実際に、夜とかは結構怖いので、あんまり飛ばさないようにはしてるんですけど、SR400 もともと YouTube とかでも見てたんですけど、やっぱ風とかもろに受けるなって印象はあるんですけど、何よりもやっぱり乗ってる時のその音、エンジンの音とか、お尻に来る振動っていうのはすごく心地いいなっていう風に感じてます。でまだ、ツーリングっていうのは行ったことないんですけど、1時間ぐらいするところにラーメン食べ行ったりとか、ご飯食べ行ったりっていうのは、先に、バイクに乗っている友達とかに、連れてってもらって、行ったりはしてます。ただ今月の終わりに初めてちょっとツーリングっていうのも行こうとしているところなので、非常に楽しみではあるんですけど、それなりにもうちょっと、カーブのやり方だったりとか、あとは左折とか右折するときがまだまだちょっと怖いので、その辺をもっと慣れていけたらいいかなと思っているところです。で1回、ガソリンも入れたんですけど、まだそんなに走ってないのですごい燃費がいいなって印象なんですけど、ちょっと2回目のガソリンを入れに、仕事終わりに向かっている最中なんですけど、素人っていうのもあるんですけど、どれぐらいが満タンとかどれぐらいが燃費がどうやって燃費を測るとかっていうのがあんまりちょっと分かってないんですけど、メーターを入れるときにいじって、燃費を見るっていうのは何かの YouTuber さんのあれで見たので、ちょっと燃費を、今回入れたらちょっと燃費を1回、調べてみようかなとは思ってます。あとはツーリング行く前にまた1回満タンに入れようかなと思ってるんで、あと、3週間ぐらい今回入れたらちょっと乗ってみて、様子を見てみようかなと思います。でもうちょっとで、ガソリンスタンド着くので、ガソリン入れてちょっと2回目のガソリンを入れて、またバイクライフを楽しみたいと思います。引き続きよろしくお願いします。